赤旗が釣れました。この道は八重根港に向かっている道です。海は波が結構立ってるなこれ。カゴ釣りの仕掛けはこんな仕掛けです。つけ餌をつけます。それで今度はカゴにオキアミを入れるんですね。こんな風にたっぷりとオキアミを入れていきます。たっぷりと。こんな風にして、セットしますね。反転カゴに針を入れてですねセットします。投げますね。餌がない。カメがいたよ、ほらカメ。ウミガメ浮きの近く。少し海も活性が上がったみたいで、今つむぶりが1匹釣れましたね。うわ、ここにいたよ、ウミガメが。今
今つむぶりが上がりました。これですね。見えるかな。これです。つむぶり釣れましたよ。これですよ。今葬式ハギが釣れたみたいなので、少しやる気が出てきましたよ。こうやってね詰めてね、こうやって反転カゴに詰めてとカゴに入れてね、よし、じゃあ投げましょう。じゃあ投げましょう。風が強くてな、よし、ダメかな、引かないですかね。ダメですね。まだ釣れてませんね。カゴ釣りです。カンパチか何かでしょう。取れなかったんかな。もう閉まっちゃったもんな。取れなかったんだ。あ、割れてねえな。ついてるな。なんだあれ。なんか違うものが食ったんか。上がんねんだ。タモに入んねんだ。うん。今前に見えている山がですね、八丈富士ですね。じゃあ
投げますよ。よいしょ。ぶっこみにします。ぶっこみ釣りっていうのをやります。投げ込み釣りとかとも言うんですけれども、これハリスですね。ハリス。針はですね、タマン針の22号です。22号。これね。で、ハリスは14号、フロロの14号ですね。これを石鯛の誘導天秤仕掛けに結びつけます。めんどくさいんでもうこれスクリューサル管にめんどくさいから、これ最強結びとか地獄結びって言うんですけども、僕の場合はこれ地獄結びって言ってるんですけどね、石鯛のちょうど仕掛けの時に習ったんですけど、これですね。こんな仕掛けです。誘導天秤の誘導仕掛けに25号の重りをつけてます。六角重りですね。それでですね、針、これがタマン針なんですが、タマン針にアジの豆アジ、スーパーで買ってきた豆アジですね、これをかけます。昨日に引き続き赤ハタが釣れました。これね、煮付けです。煮付けで食べます。